はい、どうも、沢田慎吾です。はい、大堀です。はい、どうもよろしくお願いします。よろしくお願いします。まあ、前回に引き続き大堀さんと、今回はじゃあ何の話をするのかっていう話ですけど、はい。夏の前日という漫画について話しましょう。はい。これもね、結構前からですね、ちょっとお話ししたかった漫画ではあったんですけども。そうですね。まあ、私自分の番組では一回、取り上げたことはあったんですけども、はい。まあ、初の一人語りとか、だったんですけどね。あありました、ありました。まさかこの年になって黒歴史を作るとは思ってませんでしたけど。まあまあ、ポッドキャストやってる人ならば誰しも一回は通らなくちゃいけない。はい。ね、壁ですよ、一人語りというのはね。はい。まあ、今回お話しするこの謎の前日というね、漫画ですけども、作者の方が、吉田元井。そうですね。はい。変わった名前の方ですが。はい。吉田元井さんという漫画家さんが書いてる漫画で、連載しているのが、これは、グッドアフタヌーン。そうですね。グッドアフタヌーンってやってるみたいですねっていうくらいですけど。一応、ウィキペディア情報によると、過去月連載中って書いてますけど。マジですか？はい。ちゃんとやってる。まあ僕はそのグッドアフタヌーンの雑誌すら見たことがないんで。ないです。グッドアフタヌーンがどんなロゴをしてるのかすら知らないんですけどね。まあ何にせよこの単行本はですね、1年に1回しか出ないんですよ。そうなんですよね。まだ3巻かと。そうですね。なかなか今からでも追いつくことができる、なんか初心者にも優しい漫画ですよ、ある意味。そうですね。はい。で、まあね、二巻の時点でちょっと話したいなと思ってたんですけども、まあ、それ以降の展開がどうなるのか分からなかったので、ちょっと様子を見てたんですが。様子を見て、まあ、一年近く様子を見てたんですが。まあ、三巻を読んだ時点で、まあ、ちょっと一回話しておきたいなっていうのがあったんで、はい、まあ、今回また、大堀さんもね、読んでるっていうことで、はい。話そうということになりました。そうですね、ぜひぜひ。でね、結構まあ収録前にも言ってたんですけど、ちょっと話すのが難しいかなっていうのがあって、で、どういう漫画かと言われると、まあある種、まあ恋愛漫画っちゃ恋愛漫画なんですけれども、まあいわゆるその男がいて女がいて、男が女のことを好きで、まあまた逆に女が男のこと好きでとか、言葉で言うとそうなんですが、はい。ただその、恋愛対象になってるその異性のことを、いわゆるその少女漫画的な恋愛感じで見てるかというとそうではなく、そうですね、そこは違うと思いますね。まあ、はい、男ならでは女ならではのずるさであるとか、はいはい。まあなんていうんですかね、こう一人の異性を好きになったからといって、はい、一人の異性だけで終わることなぞないというちょっとしたリアリティであるとか、うん、そういうのもろもろ運んでるような漫画なので。まあ、お互いのエゴがひしめく、はい、なんかそんな感じがする感じ。まあ、大人の恋愛。そうですね。なので、ちょっと、ね、また、ハートの中が中学生の僕たちとして、ちょっと語るのが難しい漫画ではあるんですけれども。まあ、僕らピュアですからね。ピュアですから。まだ心の童貞守ってますからね。ちょっとね、はい、語るのが難しい漫画ではあるんですけれども、ちょっと話しておきたいなっていうのがあるんで、はい。はい、話します。はい。まあ、そういう、まあ、物語としての本質を話す前に一つちょっと言っておかなくちゃいけないのが、はい。この漫画は単純にエロいです。まあ、それですね。私も、はい、その通りです。同意ですね。はい。なんかね、そもそもその、これもまたこう、ご多分に漏れず、僕なんかの漫画紹介のブログ記事を見て、おー、はいはい、購入した経緯なんですけど、そこでの紹介の仕方が、なんかやったらとエロいみたいな感じのこと書いてあって、で、ちょっとなんかこう、なんていうんですかね、その、ジョージの、この様子を、なんかスキャンして載せたりもしてて、おーおー、それ見たときに、なんてエロいんだと。はいはい。いうのを見て、まあ、いやいや、別に全然エロい目的で買ったわけじゃないですよ。うんうんうん。ここだけ言ってるとまるでエロだから勝ったみたいな文脈になってそうですけど、そうではなく、まあ、なんでエロいんだと思って、まあ、ブログの紹介記事を読むと、はい、なんかこう、なんていうのかな、その男と女のラブラブ甘々、ラブラブ生活みたいなこと書いてあったから、へーへーとか思って、はいはい、
で、なんか、こう、人恋しい時期やったんかな、僕も。ああ。そういうのちょっと読みたいな、みたいな。ああ、なるほど。はい。感じがあったんで、ちょっと買ってみたんですけども。実際そういうのじゃないっすよね、これね。別に。全然違うと思います。ラブラブ甘々かなっていうのはちょっとうんと思いましたけど。そうだから、確かにラブラブ甘々な風ではありますけれども、別にイチャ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 してるのがずっと続いてるような漫画ではないので、はい、はい。ちょっと違うなと思いつつも、これがまた妙にリアリティを持っててですね、ちょっとなんかこう先が気になる漫画だな、みたいな感じで。そうですね。買い続けているわけですよ。なんか、漫画というよりはなんか小説を読んでる感じがなんかしていて、ね。そうですね。なんかほのかに文学小説風な。そうなんですよ。まあというのも、その、なんていうんですかね、その、主人公が、まあ、はい、芸大生。はい。で、主人公と、まあ、関係を持つ女性が、まあ、年上の女性がいるんですけども、はい、まあ、それが画廊の、店主じゃないな、あれは。画廊で働いてる人ってだけの話なんか。そうですね、画廊で、うん、働いてるだけみたいな。たまに事務処理とかやってるシーンとか出てきますんでね。オーナーではなさそうですよね。そうですね。っていう関係性なので、なんかこう、なんていうの、ほのかにこう、文学集がするような感じ。で、その文学集がする感じの、その様相で、エロいシーンに突入するので、なんかね、ジョージがですね、なんていうんですか、一言で言うとそのエロなんですけども、あの、わいせつなエロっていう、エロじゃないですよね、なんか。ああ。なんか、ちょっと、まあ、しゃれてますよね、なんか。すごい情感を持って描かれるんですけども、エロ漫画でいうところのエロではないエロ。でも、やっぱエロいんですよ。そうですね。で、ほのかに、こう、漂う、こう、フェチズム集。なんかね、なんかこう、必要に、そこ狙うみたいな感じの時。ありますね。ありますよね、なんか。重点的に。でね、これ作者女性なのかな？女性みたいですよ。ですよね。なんでそんな男目線のフェチズム集を漂うのかなとか思ったりするんですけど。ああ、どうぞオタクなんですかね。ああ、なるほどね。なんかね、そういうまあ、基本この漫画エロいっていうところを先言っときたいなっていう。うん。そうですね、そこはちょっと、そこに対してちょっと免疫が低い人はちょっとあんまりおすすめできない漫画ですけどね。まず。昭和の、なんか、邦画見てるような感じ。うん、うん、そうなんですよね。まあその今ちょっと昭和っていう、まあ、あれも出たんですけども、なんか、時代背景って、いつなんですかね。いや、わかんないんですよ。なんかね、最初僕、てっきりこう、昭和50年代ぐらいかなって言われたんですけど、どうもなんかそういう感じでもなさそうやし、なんか現代っぽいじゃないですか。かといって別に iPhone とか出てこないんで。そうなんですね。そうなんですよ。あの、電子機器が全然出てこないです。出てこないですよね。携帯電話だとかパソコンだとか。あえてそこら辺ぼかしてんのかなって感じはするんですけど。そうですね。いつなんかなぁ。でも携帯が出てきてない時点でも、もう携帯90年代とかではないでしょうね、きっとね。そうですね、80。もう70年代、80年代ぐらいかなぁ。メゾン一国みたいな、そんな。ああ、そんな感じですね。いや、ちょっとね、そこがちょっと読み取れなくて。もう僕も昔の話なんかなとか思ってたんですけど、なんか最新刊の3巻でですね、アキラさんが枠からこう、なんか、スーツ姿になる時とかがあって。あれも、いるっていう。なんか。まだちょっとそこのフェチの話は後でしたいんですけれども、なんかそのスーツ姿になった時がやたらと現代っぽかったから、あれ昔じゃないんかなっていうのを僕はちょっとこの間で思ってしまったりしたんですけど、うん、まあやっぱ基本昔なんかな、ちょっと一昔前って感じかな。あ、そうなんですよね。まあ、そんな中ですからね、まあ多分昔なんでしょう。で、携帯電話もこうね、ないし。まあ、はい、メールとかという便利なツールとかもないですから、やっぱりその、はい、お互いの感情を伝え合うっていうのが結構難しい時代ですよね、きっとね。そうですね。はい、そんな中でですね、その主人公の鉄夫と呼ばれるこう芸大生と、まあ、画廊で働いてる秋田さんという年上の女性の、はい、まあ、なんていうんですか、心の触れ合いとでも言うんでしょうか。まあ、体の触れ合いともあり。で、かつそこに、こう、鉄夫が思いを寄せるもう一人の女性、花見の存在みたいなね。はいはい。
そういう、で、またそれも三角関係じゃないんですよね。花宮言うても別に鉄道に興味はない状態なので。そうですね。まあ、三冠、まあちょっとネタバレですけど、あれの彼女としても出てきますからね、途中から。まあそんな中でね、まあ、おのおのの感情がどこにあるのかみたいなところを描いてるわけであるんですけれども、ね、うんうん。まあね、ちょっと話すべきところはどこかっていう話ですよ。うん。僕はね、その、まあ、今回何を話すかっていうのがすごい難しいなってところであったんですけれども、はい。あのね、嫁もこれを読んでるんですよ。嫁にも読ましてるんですよ。ああ、それはなんか気になりますね。女性としての意見を。でね、はい、一応話の展開としては、アキラさんが、はい。鉄道に興味を持って、そこで一回体の関係を結んでしまうっていうのがあってね。ありますね。はいはい。で、まあ、鉄道もそんなアキラさんに惹かれてはいくんですけれども、まあ、学校の同級生である花見という女性の存在に心惹かれるようになって、で、まだ花見とは関係を持っていないんですけども、いつしかこう気にかける女性として見てしまうっていうのがあって、でそんな中、花見は自分の友達の森の彼女になってしまうっていうのが3巻の時点での人間関係なんですけど、はい、まあ、そこまで読んで嫁は、鉄をずるいって言ったんですよ。ほう。そんな、アキラさんとラブラブチュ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 してんのに。うんうんうん、なんか、鉄をずるいみたいなこと言ったんですけど、はいはい、でも僕は、鉄道の気持ちすごいわかると、うん、いう話をしててね、はいはいはい。別に議論にはならなかったんですけれども、はい、なんか、僕が言いたいのは、男ならば鉄道みたいなことなるよっていうことは言いたいなって思うんですよね。ほうほう。ほうほうほう。なんていうんですかね、その、話すのは難しいなって言ってる一つの要因として、うんうんうん、その、少女漫画とかで描かれるような、女子高生が同級生の男の子に恋をするとか、まあ、男子高生が隣の女子高の女の子に恋をするとか、そういう単純な感情で始まってないじゃないですか。そうですね。はい。もともとそのアキラさんが鉄道に興味を持ったのは、その芸術家として、その熱心に絵を描く様、うん、鉄道が絵を描いてる様を見て、はい。まあ、ある種自分のものにしたいっていう、ちょっとしたパトロン的な気持ちから、はいはいはい、感情が発生してるわけですよ、うん。だから、なんて言うんですかね、こう、自分の手元に置いときたいっていう年上女性の、うん、まあ、年下男性に対する、ちょっと傲慢な感情やと思うんですよね。なるほど。はいはいはい、はい。なので、その、アクションとしては、うん、なんかその人柄を好きになったとか、そういうのではなくて、まあ、一方的にアキラさんのアプローチから始まってるんですよ。はいはい。でやっぱりその、鉄道としても、年上女性から、言うても、大学のまだ3、4回生ぐらいですか ?3 回生、4回生ぐらいじゃないですか、はいはい、そんな状況下の中で、ね、そんな色っぽい年上の人、またアキラさんが和服の似合う女性ってなってますよね。どんなだよ。ね、和服の似合う女性って何やねんって。言うてもまだ年の頃からしたら、年上ってもまだ27、8ぐらいでしょ、先生ね。そうですね。はい。そんな女性から迫られてしまったらですね、それは鉄夫君も反応するじゃないですか。そうね。いくら DT とはいえ。そうです。あれ、鉄道があの時 DT、あ、そうか、DT やった。DT っすよ。そら DT やったらなおさら反応するじゃないですか。はい。で、数ですね、やっぱりその、体を重ね合ってですね、はい、その心の気持ちとしては、セックスしたいだけやっていうのがあったとしてもですね、やっぱりこう、体を重ね合わせていく中でですね、やっぱ感情も芽生えてくるじゃないですか、鉄道君からしても。はい。はい。で、それは、またその恋愛感情で違うけれども、アキラさんに対するちゃんとした感情なわけですよ。はい。はい、で、その状況下の中で花見に対する感情っていうのは、単純には恋愛感情なんですよね。はい、ああ、はい。で、それを持つこと自体は、うん、男なら誰でもあるだろうと思うんですよ、僕はね。うん、うん、うん、うん。まあもちろんそうだと思います。はい、だから別にずるくもないと思うんですよ、僕は。うん。まあ、普通ですよね。そうです。で、鉄道も話の中では、一応、アキラさん立ってますから。はい、はい。あくまで花見に対する情熱っていうのは、はい、その自分が絵を描くモチベーションとなるための存在として認識してるじゃないですか。そうですね。はい、ただ、森くんと、その友達の森くんと花見が、その付き合うってことになった瞬間に、多分、無意識に恋愛感情だって気づいてしまうわけなんですね、きっとね。そうですね。はい。だから、4巻以降どうなるかわからないですけど、はい、少なくとも3巻までの鉄道は、ちゃんと、アキラさんにミサオを立ててるはずなんですよ。うんうん。だからね、なんか、なんていうんですかな、だから本当一言で言うと、
羨ましいと思う気持ちと、わかるっていう気持ち。それが今回言いたかったことです。うん、なるほど。はい。まあ、結構まあその通りだなっていうのもありますし、まあ、沢田さんの、嫁さんが、奥さんが読まれたっていう、そう、ずるいっていうのも、ああ、うん、それはでも確かに女性目線から言ったらそうなんだろうなっていうのは、うなずけますけどね。そう、それでね、面白いなって思った、今その話をしてながら思い出したのがですね、はい、この前なんかのネットニュースの記事を見たときに、うん、その男と女の浮気に対する価値観の違い、はい、っていうのが書いてあって、はいはいはい、確かね、女性は、その男が、うん、その浮気した相手の女に、うん、感情を持っていかれたかどうかで浮気を判断するんですって。ああ、何をしたかじゃなくて。何をしたかじゃなくて。あ、はいはい。で、男性は逆に、はい、自分の彼女が、その浮気相手の男と肉体関係があったかどうかっていうのを気にするらしいんですよ。なるほど。はいはい。だから、哲夫、だから嫁から見ると、哲夫君は、うん、その、ハラミに気持ちも動かされてしまってるんで、うんうん、完全浮気なわけですよ。はいはい。だから、その嫁から見て鉄をずるいっていう気持ちはもうそうなんだな、それは正当な意見だなと思うんですね。ああ。そうですね。確かにまあそのあれでいくと男の浮気のあれとしてはあれですもんね。別に自分、鉄夫が花見と何かあったわけではない。そう、何もないんですよ、花見とはね。そうですね。ただもう感情が全部持ってかれてるのはもう正直そうなのでっていう。うん。ただ、その男のなんかずるいことを言わせてもらうならば、うん、正直アキラさん別に、なんていうんですかね、うんうん、浮気されたと思ってないですよね、これね。浮気、気になる女性の存在がいるのかなみたいなことは思ってるけれども、ちょっとある種それでもいい的なとこないですか、なんか。結構なんか焼いてんのかなっていうふうに思ってましたけどね。多分それはね、所有物が他のところに目を引かれてることに対する嫉妬やと思うんですね。あ、多分アキラさんの目的ってやっぱりその絵に描く情熱を剥き出しにする鉄を見続けていたいじゃないですか。はいはい、うん、だからその自分に対する恋愛感情云々は多少寂しいっていう気持ちがあったとしても、うん、そこ気にしないような気がするんですよね。うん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 、私が求めてる鉄道はそういうところじゃないからみたいな。はいはい。ただそんなアキラさんも若干恋愛感情として鉄道に芽生えてしまってる部分が出てき始めてるのかなみたいなところは描かれてるはいるんですけど、だから本当そういう意味では4巻以降めっちゃドロドロしていくんやろうなって思うんですけど、なんとなく読んでて、まあすごくなんか昼にやお昼にやったメロドラマっていうか、なんかヒルドラっぽい、ね、ヒルドラの、あれですよ。うん。ライオンご機嫌ようが終わった後の1時半の枠くらいでやってそうな感じの、なんかドラマにぴったりだなと。なんかね、ほんと、たわし食べさせるような感じのドラマになる感じの。そうですね。うん。自分この読んでみて、あれですね、まず、まあいろいろそのメインでその青木哲夫と相沢明、うん、あと花見ちゃんっていう、まあ結構この3人を主軸で動いていくところが多いじゃないですか。うん、まあ人の好き嫌いで言うと、青木哲夫は、なんかめんどくさいやつですよね。うん、めんどくさいです。なんかこう、この年特有のこうめんどくささ、プラス、まあ芸術家目指しているというめんどくささ。はい、そうなんですね。で、結構自分もなんか読んでて、あ、なんかわかるわっていうところは、まああるんですけどね。うん。なんか似てんなっていうところとか、結構なんか寂しがり屋なのに構ってちゃんなところとか、うん。うん、そういうところで多分めんどくせえなっていうところもありますし、相沢明も相沢明でめんどくせえなっていうところも正直ありますしね。ただ、そういった面では、まあ登場したその機会があんま少ないっていうのもあるんですけども、まあ、浜美ちゃんはなんかものすごく性格がいい感じで、うん、3巻は終わってるじゃないですか。うん、ものすごく。まあ、それは鉄道引かれるのも全然わかるわというふうに思って読んでたんですけどね。うん、だから、鉄道は、浜美を見て、こう、ひまわりを想像するんですかな。うん、まさにこう、ひまわりっていうのは存在ですよね。ひまわりと浜美をオーバーラップさせてるっていうのがあるから、はい。なお一層こう、輝かしく見えるんかなっていうのはあるんですけど。そうですね。はい。
ですよ。意外と相沢明がその子供っぽいところがあるっていうところも読んでると、まあ面白いなっていうところありますね。でもね、あれはね、完全ね、こう、犬飼ってる目線と同じですよ。マジっすか？なんかこう、漫画を見るにね、なんかこう、それは人ですから、それ人とする感情も絶対 あるでしょうけれども、なんかこう、可愛い可愛いと思ってる、その、鉄道可愛い可愛いと思ってる様は、ちょっとこう、なんていうの、対等ではない感じの、芸術家としてのリスペクトはしているけれども、異性としてのリスペクトはしてないような気がします、ね、なるほど。だから、その、鉄道が創作活動に没頭してる時を見るのが一番好きなんですよ、きっと、アキラさんは。はいはいはい。確かに、あの、バイトとかやらなくていいから、私が養ってあげるから、絵だけ描いてなさい的なこともなんか言ってましたもんね。やっぱ鉄道としてもプライドがありますからね、そこに関してはこう嫌だみたいなのあるんですけど、アキラさんはそれも踏まえて、あ、芸術家っぽいっぽいって思って見てるわけでしょ。ですか。そっか。まあ、ただやっぱりこの付き合いが長くなってくるとね、こう、なんていうんですかね、そんな単純な気持ちでは生きれないいろんなこととかも出てきますから。なんか、男としてもなんか、鉄道の感情の起伏になんかたまについていけない時があって、なんか、よりどころにしてる時もあれば、なんか制作に没頭したいから行きませんみたいなのを言ってみたりとか、なんか酔っ払った勢いでやっぱり来ちゃいましたとか、結局どっちなんみたいな。ああ、それがね、僕はね、まあ分かるとは言わないですけども、なんとなく分かりますよ。ああ、そうですか？あのね、まあ、ある種自分に寄ってるっていうのはあると思うんですけど、芸術、創作活動をしてる自分に寄ってるっていうのはあるんですけども、やっぱりそのね、ものづくりをしているとですね、なんていうんですかね、理屈じゃないところで動いてる部分があるので、はい、かつ表現活動なんで、絵なんか描いてると、多分自分の心の内側にあるものを絵として表現をしているでしょうから、はい、生身の感情が外にさらけ出してる、さらけ出されてると思うんですよね。はいはい、だから、あの、触れて欲しくない時は触れてくれるなって言うし、寂しくなったら寂しいって言って言うっていう、ある種一番 100% 素直な状態だと思うんですよ。ああ、なるほど。だから、まあ、見てて、まあ、要は、はたかで見ると、なんか自分勝手なやつめって思うんでしょうけれども、多分その自分勝手なその状態っていうのが、その表現者として 100% 素直な気持ちが出てる状態なのかなと思うんですよ。ああ、なるほど。そういうのを見て、アキラさんは、こう、救うのかなっていう、気持ちがあるんですよ。でね、なんかこう、3巻やったかな、なんかこう、鉄夫が、なんか犬扱いされて怒るみたいなのがあって、で、アキラさんが、犬になっちゃダメって言うんですけど、なんかこう、ようわからん無理問答みたいなのがあってですね。そうですね。あれ、ちょっとよくわかんなかったんですけどね。で、あれも、多分、アキラさんの中にある、その芸術家と、そのアキラさんが思う芸術家像としてのあり方と、付き合いが長くなったがゆえの男としての、その、鉄道に対する、まあ、男としてのあり方とっていうのは混在してるからかなって思うんですよ。お弁当を作って持っていってあげて、食ってたら私は絵を描いてるとこ見たかったのに、みたいな。無理だろ、それは。弁当食ってるのに、みたいな。アキラさんもちょっと屈折してますよね、そこに関してはね。だいぶしてますよ。結構ド S なのかな。なんかね、多分ね、その、なんかね、その、アーティストはどんどん追い詰めてなんぼみたいな気持ちがきっとあるんやと思うんですよ。ちょっと。よりこう、追い詰められて、迫られて、迫られてからこそ芸術性が爆発するっていう考え方がどっかあるような気がしますよ。はあ、これ、相沢さん、相沢さんって。相沢明さんはあれですよね。未婚ですよね。あれ？ただ、はっきりはしてないですね。してないですよね。なんか最初家に入った時も灰皿、タバコ吸わないのにあるみたいな結構意味深なところも言ってたシーンもあったじゃないですか。うん、あ、そっかそっか。そのあたりは結構謎のベールに包まれてる感じですよね。確かに。謎なところが多いですね。まあ、4回以降はほんとドロドロしていくような気がしますけどね。やばいですよ。ね、一応ね、その、この夏の前日の前に、この作者は、まあ、短編集を出してて、はい、はい。
で、デビュー作が水と銀っていう作品なのかな。デビュー作、そうですね。そうで、なんかそこら辺の話をもう一回リメイクされた本になったのが、水の色銀の月っていう単行本が2冊出てるんですよ。うんうんうん。で、この漫画は夏の前日よりもだいぶ前に出てる漫画なんですけれども、エピソードとしては夏の前日の話の後の話が書かれてあるんですよ。ああ、じゃあ、将来的な話が。そうなんですよ。ほうほう。で、出てくる主人公は、その鉄夫の友達の森くんっていうのが主人公で、うん、はいはい。森くんのエピソードが中心なんですけども、やっぱり鉄夫も出てくるんですよね。おう、はいはい。そして花見も出てくるんですよ。あ、そうなんですか。で、それぞれの人間の関係性っていうのが明確に描かれているので、ある種夏の前日が最後どうなるかっていうのは分かってしまうんですよ、ここで。ああ。うん、それを聞くかどうかですね。そうですね。うん。よくも悪くも分かってしまいますよ。で、そして僕はちょっと、ほんと買ってしまって、分かってしまいましたね、あーっと。これはその今回、あれですか、夏の前日で興味を持って買ったっていうことですか。いや、前から持ってた。もう夏の前日を買った次に一緒に買いました。あ、そうなんですか。はい。もう それもね、もう、レビューを見た時に、ネタバレがレビューに書いてあったじゃないですか。多分、大森さんもそのレビュー、うん、同じレビューを見たと思うんですけど。あ、はいはいはい。で、それを見た瞬間に、もう意味がないと、これはもう、知ってしまったから買うしかないわと思って買ったんですよ。あ、そうだったんですか。へぇー。で、買って読んだら、あ、なるほどなと。ほいほい。別にその夏の前日の最後がこうなりましたとは書いてないですよ、どこにも。うんうん。なるほど。ただ、夏の前日から、まあ、1、2年過ぎてる時の話が書いてあるので、うんうんうん。まあそこに、アキラさんは出てこないわけですよね。おぉ。一切出てこない。一切出てこないですよ。はいはい。それは夏の前日を書いたのが、後の話やから、それは、その話を書いてるときは、アキラさんなんか出てこないですけれども。ああ、なるほど。はいはいはい。ただまあ、夏の前日の、じゃあ、の将来、ね、将来の戦場には、その話があるので、うん、うん、うん。ああ、っていうね。ほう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 。じゃあ、どうなんのと、夏の前日はっていう話ですよ。いや、もう聞きましょう、それは。聞きたいです。いや、これはね、買った方がいいっすよ。水の色銀の月2巻やし、全2巻やし。あ、全2巻。はい。あの、花見とどうなったのかも書いてますよ。あー、そうなんですか。でね、あの、3巻でね、はい、その花見に興味を持っていく鉄夫が、うん。なんかこう、森くんが、友達の森くんが花見連れてくるじゃないですか。うん、はいはい。で、その鉄夫君が付き合ってんのって聞くじゃないですか。はい。あれと全く同じシーンが書かれてあるんですよ。じゃあ、鉄夫君の心理で、書いてある言葉なんかあやふやになってたじゃないですか。うん、読めなかったじゃないですか、うん。あれも何言ってるかとか全部書いてあるとか、そういうことなんですか。そういうのはないですけど、その花見と出会った時の回想シーンっていう意味で、あ、そういった描写がちゃんとあるシーンがあるんですよ。ああ、なるほど。あ、うん。で、まあ、さっき大森さんがね、まあ、花見さんが、うん、まあ、ある種純粋っぽいって言ったじゃないですか。純粋でしょ？はい。花見ちゃんもいろいろあるんすよ。ビッチですか？ビッチまあ、何をもってビッチとするかは難しい線引きやと思いますけど。はい、はい、はい。ちょっとね、花見ちゃんのことを知ってほしいな。花見ちゃんのことを知ってほしいな。おー。花見ちゃんのことを知っといてほしい。マジっすか？はい。そんなこと言ってらんない状態ということですね、じゃあ、そんなに。まあ、悪い話ではないですけどね。別にビッチでもないですけど、やっぱりね、その、団長いろいろありますよ、そら。うん。うんうんうん。だからね、夏の前日の花見ちゃんはですね、まだ全然、こう、誰からも染められていない、こう、確かに夏の前日に出てくる花見ちゃんは、まあ確かに純粋だろう。はい。けれども、それから数年後、はい。この水の色、銀の月で描かれてる花見ちゃんはですね、おいおいおい。一人の、女性ですよ。一人女性。はい。まあ、ビッチっていうこと。いや、ビッチじゃないですけど。あ、ダメですよ、最近の、その、なんかあったらビッチっていう、その風潮。結構楽なんですよ、これ。ちゃんと、その、はい、鉄道とどうなったかまで描かれてますから。
ああ。どう、あ、まあ、どうなったかっていうのも出てくるってことなんかしらあったんでしょうね、じゃあ。はい、結構ね、その、森くんの話と哲夫の話半々ですね、この。あ、そうなんですか。うん。ちょっとね、これはぜひともちょっと買ってみ、読んでいただきたい。あ、わかりました。なんか、暴露大会になるのかなと思ったら、そういう。いや、やっぱこれはね、ちょっと、リスナーで興味持ってくれた方もですね、はい、知りたいならば自分の目で見ていただきたいところですね。あ、なるほど。言いたいですよ。でもね、多分これは、こう人の言葉、口から聞くよりも自分で見た方が、納得がいくと思います。はいはいはい、これ、読むタイミングはもう別に、もうあれですよね。もう将来の話って言ってる時点で、うん、いつ読んだってもいいわけですよ、ね。そうです。今読んでも。はい。別にその夏の前日が完結してからじゃないと楽しめないわけではないですからね。ですよね。いつ完結するかわかんないですからね。漫画としてはその水の色銀の月の方が先出てますから。はいはいはい。ああ、そっかそっか。ああ、まあ。え、それ普通に買えるんですかまだ。買えます。あ、そうなんです。アマゾンとかではまだ売ってたはず。あ、そうですか。まあね、まあ、たった2冊ですからね。ちょっと。はい、そして読むとですね、より一層この先の夏の前日に対するね、この、感情移入度っていうのが変わってくるんで、はあ、ぜひ読んどいてほしいですよね。了解しました。ポチッといきますね、これは。そうですね、ぜひポチッといてほしいです。はい。はい、その前日のね、あの、面白い要素を支えてる一つである、その、フェジツムについてちょっと話しとかなあかんから。そうですね、これはもう外せないですね。はい。なんかね、こう、なんやろな、こう、男が描くエロい漫画っていうのは、うん、まあ、直接的な肉感的なエロであったりもするし、まあ、それが大体であったりもする、しますし、はい。そのフェシズムって言っても、うん。なんて言ったんやかな、その僕たちが日常的に感じるフェシズムとは、ちょっと、うん。ま、漫画にするとそこがデフォルメされてしまうから、よりあざといフェチであったり、はいはい。ね、その肉感的なエロの一部をフェチと言ってたりするだけやったりするじゃないですか。はい、はい。でもなんかね、この、やっぱな女性が書いてるかゆえなのか知らないんですけど、夏の前日に出てくる、こう、フェチズム的なエロさっていうのはですね、うん、僕だけ日常的に感じる、こうね、うん、エロさ、うん。まあ、一見エロくもなんともないのにもかかわらず、エロを感じてしまったりとか。はい、はい。なんか、うなじがいいとか、はい、そういうわけ、うん、はい、はい。やれ、こう、いざそういう肉体的な上司に、ことを及ぶよっていう時にも、うん、何かこう、アホみたいにおっぱいおっぱいって言ってるわけではないエロさ。はい。がありますよね、はい、なんかこの漫画。そうですね。まあ、大人なんです。うん。まあね、さっきも言いましたけど、まず年上の女性で 和服美人っていう時点で、ちょっと、なぜその設定にしたんだっていうところは、あるんですけど。うん、まあ、わかりやすいですよね。うん、なまあ、大人のその象徴的なもの、ましてやその昭和みたいな、うん、80年代とかの時だったらなんとなく、うん、さあ大人っていう形、うん、っていうのまあなんとなくまあ分かりやすいっていうか、うん、はい、ありますけど。で、こう、アキラさんのこの性格設定というか、キャラ造形というか、うん、初めてこう、鉄夫に出会った時も、一方的にこう、キスをしてしまうんですけども、自分の家にこう、鉄夫を読んでですね、うん、まあ、最初は凛とした態度で臨んでたんですけども、うんうん、まあ、ちょっと鉄夫に着替えさせて、この部屋で待っててちょうだいって言った後の、アキラさんの自分の取ってしまった行動に対する恥じらいとかね、うん、すげえなんかこう、エロいですよ。その恥じらいも、本人の前では見せてないですからね。いきなりあんなことして、乱れた女だと思う、てんてんてん。ここを最後までセリフ書かないとかね。いや、もうその通りですよ。まあ。まあ、結構ストレートな、うん、書き、まあ、エロさというか、まあ、男のその、さっき沢田さんも言ってましたけども、なんかそういうフェティシティズムじゃなくて、ストレートななんか表現なんで、うん、たまに見てると恥ずかしい時がやっぱりあるんですよね、うん、読んでると。偽りのない心の心情っていうのをそのまま変えちゃったりしてるんで。
まあ、そこがね、多分ね、僕が一番最初にそのこの漫画の紹介記事を読んだ、まあ、ラブラブ、アマアマ、イチャイチャみたいなところを言ってたんかなと思うんですよね。ああ、はいはいはい。そういう意味ではずっとイチャイチャしてるじゃないですか。そうですね。この、ジョージに及ぶシーンに関しては。うん。ずっとチュッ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 してるからね。なんかね、その、なんていうかな。すごいね、キスが長いんですよ。これエロくないですか、キス長いっていうのは。確かに。なんかキス長いってエロいですよね。なんかね、ジョージの呼ぶまでにね、なんか6ページぐらいあるんですよね。あー、そうですね。うん、まあ、キスしながら何かをしてますからね。そうそうそう。なんかね、キス必要に、このキスシーンを、すごい明確に描くっていうか、なんかこう、そういうのは偉いですよ。やっぱその女性作家ですから、まあ女性としてやっぱそこはやっぱり重要なファクターだと思いますよね。そこは。チュッチュというのは。そうなるとね、この、ことが起こっていく一つ一つの過程をちょっと丁寧にこう描いてる様が、なんか、エロいですよね、なんか。そうっすね、なんか。服をちゃんと脱がせてあげてとか、ちゃんと着せてあげてみたいな。終始がちゃんとそこへ書かれてるっていうのが。やっぱなんか、なんかそれなりのなんかやっぱりこだわりがあるんじゃないですかね。やっぱりこんだけ鮮明に書けるっていうのはやっぱその作者さん自身が。何かしらの。うん。こういうもんだと。やっぱりなんかな、その、まあ、やっぱり、肉体を重ね合うことによる、溺れてる様的なものを描いてるんだろうかとは思うんですけど、鉄道コンビ。そうですね、まあ、たまに、まあ、変態ではないんでしょうけど、結構必要なまでのその、攻めるね。そうそうそうですね。そうですね。しつこい感じとか、鉄道くんの、なんかこう、うん、脱童貞直後ならではのしつこさ的な。うん、そうですね、もう。もうそれしか知らんのかってくらいに、もう必要に行くね、っていう感じですからね。うん、ありますね。まあ、ある種そこも、まあ、作者さんの意図としているところかもしれないですよね。うん、DT 終わったらこんなんでしょみたいな。まあ、そのフェジズムっていう意味ではね、やっぱ3巻でより一層際立ったのが、その、さっきも言いましたけど、はい、普段は和服美人のアキラさんがですね、はい。まあ、ある時、なんか、スカートスーツの格好をしてる時があって。そうですね、まあ、まあまあ、女教師のような、そうですね。いでたちで来ましたね。まあ、スーツ、黒のスーツ、タイトスカート、黒いパンティーストッキングみたいな。はい。そんな、しなかったですけどね。そうす。そんな格好で哲夫君の前に現れる時があってですね。はい。哲夫君もこう、ちょっとなんか直視できないみたいな、シチュエーションがあったんですけど。まあ、哲夫、哲夫やっぱ変態ですよね。そう。その後ね、こう、哲夫君はですね、ちょっと、アキラさんが着替えようかなと思った時にね、待ってって言って、ずっと黒いパンストを見続けるっていう。あのシーンは、やっちゃダメっすよ、あんな漫画雑誌で、みたいな。僕はもう足フェチやがわかりますよ、この気持ち。まあ、それはそうですよ、もちろん。いや、いいとは思いますけど、あちょっとストレートすぎるだろうと。だから、これもやっぱりこう、脱童貞直後ならではの、この、男ならば、体験してみたい。ことだからやっとこうみたいな。完全妄想の世界ですよね、なんかね、あれは。いやなんかね、この、パンスト、なんかそのスーツ姿で、なんかこう、どうのっていうのがあって、その後、黒いパンストを履かしたままどうのとかね。うん。これ、なんか、ちょっと表現があまりにも見えない、言いにくいですよね。で、アギラさんはちょっとムスッとして、うん。こっちの方がいいんだ、和服より、って言ったら、何言ってるんだ、和服はいいものだ、とてもって言うんですよ。なんじゃそら。アホかと。
いいものだ、とても。あれはちょっと、相沢明もまんざらじゃないって感じだったじゃないですか、なんか。あ、そういうのが好きなの、あなたみたいな。何やったのね、なんか、ストーリー的には一切関係ないあの、シーン。単純に作者が書きたかっただけかって感じ。あれサービスショットですね。多分、男性読者に対する。あれはすごいっすよ。3巻のね。はい。一番最後のおまけ漫画のページ。感動おまけコーナーっていう4コマがあって。なんかその黒いパンストを履いたアキラさんにどうのっていう漫画が載ってたりするんですけど。はいはい。また、群馬の放送じゃ言えないような。なんなんですかね、この作者の、なんか、同人誌とか書いてるわけでもないんじゃないですか、おそらく。ああ、どうなんでしょうね。なんか、もともとがそういう畑の出身かどうかわかんないですね。なんか最後見て、え、そっち系なのかなと一瞬思っちゃった。ああ、あるかもしれないですね。うん、実は昔同人誌でいろいろエロいのを書いてましたみたいな。そう、そんな感じがして。うん、でもね、さっき言ったその水の色銀の月の方でも、はいはいはい、ある種セックスシーンは結構生々しいですよ。あ、そうなんですか。うん、そのあたりが踏襲してるわけですね。多分昔からそういう感じなんですよ。はいはいはい。ガルとしては。まあね、そんな感じでちょっとね、夏の伝説、この漫画をね、支える要素の一つとしては外せない、このエロとフェチという。外せないですね。ちょっとこれはね、足フェチなら一度見ておくべきかと思いますよ。たまらんですね。黒いパンストフェチならば、より一層。どうしますかね、そういう方向性に行ったら、毎回一巻につき何かの、その、コスプレじゃないですけど。ああ、コスプレ展開ね。あるかもしれないですね。あるんじゃないのかなと。いや、あるんじゃないですか。多分、読者的にもノリで求めてきたら、作者的にも別に悪い気しないっていうのはあるんじゃないですか。なったら、僕もファンレターで送ってみようかな。次はこれが見たいです。こんな格好のアキラさんが見たいです。意外と乗ってくるかもしれないです。いや、あるんじゃないですか。やってくれるんじゃないですか。ちょっとそこら辺は。まあ、まあ、ネタもつけると思うんですよ、とはいえ。うん、いろんな愛情表現やってますって言って、ああいう、まあ、情緒を描くについしても、うん、無限じゃないと思うんで、やることも。うん、まあ、その後やっぱりそういうところに走るっていうのも、まあ、ある種、わかりますよね。なんとなく。多分ね、思った。多分次はね、シチュエーションが変わっていきます。シチュエーション？いつもは、アキラさんの家で、上司に及んでるじゃないですか。はい、はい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 。それが、こう、シチュエーション、場所とか。ああ。まあ、それがまあ、まあ、青木哲夫の部屋なのか。よりこう、より変態的な場所とかかもしれないです。ああ、より開放感のあるようなところだとか。あ、そう。だから、それでまた、さっきの水の色銀の月の話ですけどね。はいはい。ね、この、そっちの方の漫画の中でもね、いるのかと思うシーンがあったんですけどね。トイレの、大便の方の個室トイレでセックスするっていう描写があるんですけど、そういうことを変えちゃう作者さんなわけですよ。だからこそ、こう、なんかそういう、なんか、ここでするの的な感じの、シチュエーション、違いの、なんか、上司の呼ぶシーンっていうのはあるかもしれないですね。そうですね。確かに今のところね、あれですもんね。あれ、相沢明の部屋の中しかない。はい、今のところね。はい。だコスプレ、シチュエーション。うん。まあ、それをこなせば次は、プレイ自体がもっとエスカレートしていくみたいな感じ。うん。うん。うん。そうですね。そういう別展開をしてる。そういう心のね、交わり具合を書くのとは、並行してこう、またそっち側の方も、よりエスカレートしていくんじゃないだろうかっていう。本編とは何ら関係ない楽しみの方向ですかね、それは。まあね、でもね、実際あんま関係ないでしょ。
ね。全然ないです。ここの信じたよね。全くいらないです。なんか、初めて読んだ人が、あ、ファンか、なんか綺麗そうな絵描いてるの出てんわ、と思って、手に取ってみて、たまたまめくったページがそこだったら、多分、まあ、問答模様でお買い上げってしていく人と、スッと置く人の二極化だと思う。おそらく。期待したいですね、そこら辺に当たって。期待したいです。話は関係ないですけど、楽しみです。結構、今回も喋ってきましたけれども。はい。まあ、僕的にも言いたいことは言えたから OK です。私も、はい。一人で喋った時よりだいぶ言えますからね。そしてね、この共感はね、ちょっとね、他の方にも、ちょっと、感じ取っていただきたいので、これはちょっとおすすめしたい漫画ですよね。そうですね。本当そういったものがなかったとしても、全然面白いですよ。うん。はい。先が気になっちゃう。ものすごく。まあ、一度機会があれば、手に取っていただければいいんじゃないでしょうか。はい。というところで。はい。はい、今回はここでお開きにしましょう。はい。お送りしたのは沢田信也と。はい、大堀でした。それでは皆さん、また次回。さようなら。さようなら。